はい、どうもこんにちは、ボボテッペです。皆様お気軽にボボちゃん呼んでください。はい、今回なんですけども、相模川のリベンジでございます。はい、果たしてね、釣れるのでしょうかということでやっていくんですけども、はい、ゴミ拾い in 相模川ということで、今度はね、ペットボトルと缶を拾うんですけど、ペットボトルの、ね、缶が場所をすごく取るんで3個まで拾ってます。はい、もうね、先にビニール系を拾いましてですのでね、もうこんな感じでもうすぐです、ね、すぐなんですよ、本当に、ね、本当ね、自分たちみたいなね、水辺で遊ぶレジャーの人しかね、こういうのは拾えないんでね、ぜひともご協力お願いします。はい、ドライブクロー全然使えそうっす。はい、缶ではね、次の方行きたいと思います。レッツゴー。もう何連敗し続ければ気が済むんだ俺はっていうぐらいですね、バスと出会えてませんけども、頑張ってね、やっていきたいと思います。さあ、何からやっていこうかな。とりあえずね、ジョイクロからやっぱりやっていこうかなと思うんですけども、いや、ダウンショットからね、手堅くやっていこうと思います。 HP シャットテルの 2.5 インチグリパンに 2.5 グラムダウンショットシンカー、せい。手がたくということで、それね、こうテトラの際も一応これも立てそうだと思ったらいいのかな。こういうね、足際もまばらに生えてるんでね。さあ、今日はね、ほぼほぼここでタコ粘りでございます。もう春といえばここってぐらい、あの、もう名所中のね、名所なんで、まあね、単純にバスがね、少ないっていうのもありますよね。ね、もう釣れないってことは言い訳でしかないんですけど、事実、もうバスがいないっていうのはもう事実なんで、もういろんな方々はね、もうバスがいないんだってことをね、言ってますのでね。ちょっとね、風が強すぎちゃってこっちが濁ってますね。だけど向こうね、グランド前の方がちょっとクリアだったんで、まあ、それに比べたら濁ってくれてた方が食わせやすいかもしれないです。いや、しかしながらゴミがすごいね、河川敷って本当に。いや、釣れる気しないなどうしよう。ちょっとバージグやりますか。さあ、ラバージグですね、パンツの、5g です。トレーラーが、531。まあ、厚めじゃなきゃダメなのかな。いやー、いよいよね、ラストが近づいてきました。さあ、ちょっとラスト園庭の下で、席の上か、ラスト席上でやって終了ですね。そう、
はい、ありがとうございました。ダメでした。いやー悔しいですね。本当ね、いつになったら私は釣れるんでしょうか。本当ね、釣りしてる雰囲気しかお届けできなくて本当申し訳ないです。そろそろね、さすがに釣れてくれるんじゃないかなとは思うんですけども、それもちょっとね、釣り行ってみなきゃ分かんないんでね、困っております。はい、ではですね、最後までご視聴ありがとうございました。ボボてっぺいことボボちゃんでした。もういい感じにね、魚はまだまだ見えないんですけども、全然人間もね、過ごしやすいんでね、これからどんどんハイシーズンに入ってくれることを祈るばかりですね。あとね、ウイルスの収束ですね、こちらをね、全力で願っております。ではですね、最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイ。